楽しいお祭りですね。皆さん楽しんでやりますか？はい、ありがとうございます。我々もですね、今年4回目になるんですけれども、毎年この祭りでは楽しませていただいております。非常にいい祭りだと思って、また今後もですねどんどんと参加していきたいと思いますんで、それでは、安さ踊らせていただきます。はっ会場の皆様に、感謝の気持ちを込めて